ミッドナイトブルー。この曲も歌えるかわかんないね。うん、それミートアゲインって曲は歌えませんでした。キャラソンとかなんだろうな。基本オープニングエンディングを中心にいきましょう。で、これは、いやー、いけんのかな。林原さんだけのパートのやつってどうだろう。傷つき心が怖さを覚えていく。いやー、切なき心が何かに持たれていく。思い出すか？良さはすべてを包み込んだ砦で、優しさ涙を知らずに語れない Tonight 揺れる炎へとかざしたミッドナイトブルー。闇よ、雨よ、今教えて。月よ、風よ、今答えて。遠く、遠く、遥か遠く。旅の果てに何があるの？いや、上がんのか。すいません、サビはピンときた。それ以外はやばいかもしれない。どうしようかな。ここで一回止めるべきかもしれんけど、ちょっとなんか思い出して歌いに期待するか。貫く思いが見え隠れしている。それでも思いは決して消えはしない。強さはすべてを見つめてきた証。優しさ、時には邪魔になる愚かさ。Tonight, tonight 燃える炎へとかざしたミッドナイトブルー。鳥よ、雲よ、今教えて。波よ、影よ、今答えて。遠く、遠く、遥か遠く。旅の果てに何があるの？あるの？ここわかんねえ。すごい思い出してきたでしょ。自画自賛みたいな。すごいね、やっぱ思い出すもんだね。でも多分この曲も多分人生で過去1回ではないが、多分5回も多分歌ってない気がする。この曲も多分あんまりみんな知らないから歌わないんだよね。下からでもそうそう歌わなかったもんな。でも多分確かこれも曲なんだろう、CD 確か持ててから覚えてる補正だと思うんだよね、これ。何の収録だったか覚えてないけどね。劇場版ではないんだけど、なんかの収録だったよね。闇よ、雨よ、今教えて。月よ、風よ、今答えて。鳥よ、今教えて。波よ、影よ、今答えて。遠く、遠く、遥か遠く。旅の果てに何があるの？遠く、遠く、遥か遠く。旅の果てに何があるの？そのままでいいのか？
下げる必要ないよね最後ね。あるのでいいのか。うん、なるほど。いやでもなんかすごい思い出が蘇ってきたわ。なんか、うん、75点から表現力ものついて 76.045 点、エディン 83.289、 歌詞の理解も高く感情も込められておりますね。抜群の表現力にしびれました。多分サビだけだと思う。サビ以外のところは逆に、いや多分あれだね、その序盤のぐらつき、わからんで歌ってたぐらつきと、あのサビのノリノリ感のその多分ギャップみたいなやつが表現力に入ってんだろうな多分。うん、はい、というわけでね、いやでもこの曲いいね、改めて思ったけど、うん、そこのリベンジしたいかな。まあなんかもう大体一通り思い出してきたからね、ワンチャンある。うん、なんならこの今すぐこの後歌ったらもうちょっと頑張れそうだけど、まあまた次回にしますか。ではでは。